どうも皆さん、よそらおかゆめると申します。ディズニーツイステッドワンダーランド実況プレイ、今回もやっていこうかなと思います。ということで、引き続きエピソード2、荒野の反逆者 2-13 110コンフリクトから行っていきます。リズミックがついてますね。いきましょう。あれですよね、前回の最後にちょうどレオナ君とかとばったり会っちゃったんだよね。さあ、サバンナクローリオ、いや、すごいバチバチな音楽流れてる。レオナ領長、こいつら人の縄張りに土足で上がり込んだんだすよ。ちょっと痛い目見せてやりましょうよ。あれ、君たち食堂で会った人たちじゃないですか。本当に学校かってぐらいめちゃめちゃ柄悪いな。あ、お前デラックスメンチカツさんだ。食べ物で呼ぶな。ちょっとちょっと、人の名前を勝手にうまそうにしないでほしいっす。俺にはラギーブッチっていう男らしい名前がついてんすから。ラギーブッチ、確かにかっこいいよね、名前ね。よく見ればお前、植物園でこの俺の尻尾を踏んづけた草食動物じゃねえか。草食動物？あ、すいません。いや、草以外も食べてますけどね。なに？レオナ領長の尻尾？許せねえな。心から思ってなさそうな発音だ。その説は失礼よ。あなたは植物園の管理人さん。レオナさんが植物園の管理人？確かに自分の巣みたいにくつろいでるけどさ。レオナさん、ラギーさん、やっちまいましょうや。やっちまいましょうや。ワンワン騒ぐんじゃねえよ、バカど。暴力沙汰なんか起こしてマジフト大会出場停止にでもなったらどうする気だ。縄張りを荒らしたやつを見逃すんですか。食い出がありそうな獲物なのに。いや、本当に食べる気なんか。誰も見逃すとは言ってねえ。ここは穏便にマジカルシフトで可愛がってやろうぜ。あら、マジフトで試合中ならどれだけ魔法を使っても高速違反にはならねえからな。なんだと。レオナさんってば意地悪っすね。こんな弱そうな奴らワンゲームと持たないっすよ。まあまあまあ、そこまで言われちゃ引き下がれねえんだぞ。そうだ、こっちは代表狙ってんだぞ。はあ、断って帰れる雰囲気でもないな。おーし、一丁やってやろうじゃん。ケイト先輩、選手選びの件忘れないでよね。マジで？たくしょうがないな。なんだかんだ付き合ってくれるケイ君。監督生ちゃんは安全なところで見てて、相手チームの動きをよく見て俺たちに教えてね。はい、なるほど。その指示出しがリズミックなわけだ。設定しっかりしてて、俺この外堀がちゃんと埋められてていいなと思います。来た。あ、コートみたいなところに来た。俺様がギタギタにやっつけてやるんだぞ。そんな口聞いてられるのも今のうちっすよ。シシシ、かわいい、立ち絵かわいい、上等じゃねえか。多少は骨がなきゃ遊びもね、遊びがいもねえからな。さあ、どっからでもかかってきやがれ、草食動物とも。いや、俺たちも一応お肉とか食べるんですけどね。お願いします。メンチカツサンド食べてるわけですから。よいしょ。あ、出た、あれだ、このマジック、何このなんて言うんだっけ、このフライングディスクみたいなやつ持ってますね。赤だ、かっこいい。ハーツラベルが多いから赤なのかな。ほい、すげえ、ほうき乗ってる。ケイ君もほうき乗ってるね。すごい逆さ、すごいぞ。ラギー君逆さなんですけど。いや、でもそっちに集中しちゃうとこっちのリズミックがちょっとおろそかになってしまう。おお、こんな感じなんだ。よっしゃ、このままガンガン攻めていくんでさ。絶対遊ばれてる気がすんな。サマナクローのやつらさっきからニヤニヤしてる。なんか嫌な予感。さすがエースちゃん、勘が鋭い。1ゲーム目遊ばれてんじゃないこれ。あいつら思ったよりやりますね、レオナさん。ああ、思ったよりはな。でもあれか、俺らは超えれてないって感じか。今のは含みがあったね。ちょっと今までのリズミックとちょっとこう違う感じがいいですね。マジフトの試合を見せるためにも結構下に寄ってますね、これね、ゲーム画面が。よいしょ。ほいほいほいほほい。あ、ちょっと危ない、グレートになっちゃってる、確かに怖い。あ、出た出た、この抑えるやつね。ほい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 。すごいすごい戦が繰り広げられてるのにそれを直視できない悲しさ。ちゃんと見たいけどどうしてもちょっと。おお、最後の一撃、ディスク奪われなければもう少しでゴールできそうだったのに。
遊んでやってんのかまだわかんねえのか。おら、うわ、嘘、すげえロングシュート。なんだよあのロングシュート、スーパープレイじゃん。さあ続きと行こうじゃねえか。やば、格の違いを見せつけられたな。え、もっとこうなんか激熱な戦いをちゃんと見たかったけど、リズミックに集中しちゃいましたね。SS は出たけど、いやかっこいいな。でもマジフト大会、このマジフト場、マジフト場。うっそだろ、一点も入れらんねえ。やばいな、なんて隙のないフォーメーションだ。レオナ君、昔から天才司令塔って言われてただけあるね。ちょっとこのメンツじゃ太刀打ちできねえわ。くそ、リドル君とトレイ君がいれば。ほらどうした、もう終わりか。さっきの威勢の良さはどうしたんすか。ずるいよ、そっち寮長っていう最強格がいて。ほら盾を草食動物と、もうワンゲームと行こうぜ。ムキー、舐められとる、こんなの暴力と同じだ、もうやめてください。何してんすかあんたら。あ、すいません、ジャック君。ああ、縄張りに踏み込んだ奴らとちょっと遊んでやってるだけだろ。あら、なんかでもちょっと怒ってる、ジャック君。初心者いたぶって何が楽しいんすか。なーに、ジャック君、正義のヒーローみたいでかっこいいっすね。あら、ちょっとここ対立構造なの、もしかして。みっともなくて見てられねえって言ってるだけっす。しらけること言うぜ。おい、ジャック、てめえ一年のくせに生意気だぞ。あんたらこそ上級生のやることじゃないんじゃないですか。あら、ちょっといい子じゃん普通に。なんだと、お前もやられたいかよ。1年坊、威勢が良くて結構なことだ。結構まっすぐな性格してんだね、ジャック君。え、惚れそう。まあいい、もう飽きた、お前らを相手にしたって何の意味も。行くぞラギー。っす。てめえら、今度勝手に縄張りに入ったらただじゃおかねえからな。すいませんでした、失礼します。ありがとうございます。みんな大丈夫？まずありがとう。格好悪いとこ見られちゃったね。ジャックだったな、助かった。ありがとうジャック。別にお前らを助けたわけじゃねえ。いやでもなんか自分の立場を顧みずにこうちゃんとまっすぐなこの気持ちを通す男、男、いやかっこいいですね。あー、めっちゃ男スタンプが押されました。今日のところは寮に戻ろうぜ。そうだね、じゃもう一個押しとこう。男、あの、あつ森みたいな感じで男スタンプを押しておきました。俺様も腹が減ったんだぞ。んじゃ、ジャック君、俺たち帰るけど怪我には気をつけるんだよ。そうで、その後なんか言われてもふざけんなって言っといて。お前らに心配される筋合いねえっつってんだろ、さっさと帰れ。気をつけてね、ありがとう、またね。なんだ今の、なんだろう、多分だからジャック君は自分の寮がやってることが分かってて、ヒントも出してくれたじゃん、さっき、さっきっていうか前回。やっぱちょっと引け目感じてんじゃないのかな、他の寮に。そんな気がしますね。お、2-14、真夜中エンカウント。え、東京エンカウント、気になりますね、行ってみましょう。なんだ、ずっと真夜中でもいいのにと出くわしたのかな。サインください。見たか、俺様のスーパーシュート。かわいい、もうマジフトのことを考えて寝て、もうマジフトの夢見ちゃってるもん。一途だな、筋肉痛で眠れない、グリムの寝言で目が覚めてしまった。もうグリムのせいにしよう。グリムのせいにしときます。あら、オムロ寮の前だ、綺麗ですねやっぱり。あ、ちょっとこう外の空気を吸いに来たのか。だいぶ空気が冷たくなってきたな、いつもとの世界に帰れるのかな。あ、
そこにいるのは誰だ。あら、なんと幽霊、不法侵入者。これは驚いた。お前、人の子か。人の子っていう呼び方超かっこいい。この人頭に角がある。黄緑の腕章は何領だっけ。お前、ここに住んでいるのか。この館はもう長いこと廃墟だったはず。情報が行き届いてない。一人で静かに過ごせる僕だけの場所として気に入っていたのだがな。まあでも見ての通り電気ついてるんですよ。あなた誰ですか。この寮の監督生の影丸です。なんか監督生って言ったらバカにされそうじゃない。なんかこんなオンボロ寮のみたいな聞いてみるか。言ってみようか。でもほう、珍しい響きの名だ。あ、そうですか。僕は、いや、やめておこう。聞かない方がお前のためだ。なんで。何、ヴォルデモートみたいなこと。知ってしまえば肌に霜が降りる心地がするだろう。世間知らずに免じて好きな名前で呼ぶことを許す。じゃあ角生えてるから角田角でいいかな。じゃあ角田くん角田くんはさ、いずれそれが後悔に変わるかもしれないが。すごい含み持たせるじゃん。何、角田くん、ちょっと変わった人だな。この学園変人ばっかりだ。ほんとそうだね、変な人ばっか。それにしてもどうしたの角田くん。人が住み着いてしまったということはもうこの廃墟は廃墟ではない。残念だ。あ、なんかハロウィンのさイベントでもこのオンボロ寮が気に入ってるって言ってたもんね。廃墟がいいっつって。また次の夜の散歩用の廃墟を探さなくては。では僕はこれで。あ、行くの。消えた。廃墟マニアなのかな。廃墟マニアなんだろうな。またね角田くん。あ、うわ、レオナさんの部屋だ。相変わらず月がでも輝いてて綺麗。レオナさん、お疲れ様っす。お夜食持ってきたっすよ。ついでに一仕事こなしてきたっす。ああ、お前は気が利くな、ラギー。だいぶ気に入られてんな、ラギー君。そりゃもうレオナさんのためならお安いご用っす。でもなんかラギー君がここまでレオナさんになんかこう従ってんのもなんか目的がある気がするんだよね。マジフトで代表に選ばれたいとか、もっとその先のこととか。よく言うぜ、自分のためにやってんだろお前は。やだなレオナさん、俺たちのためすよ。世界をひっくり返してやりたいのはみんな一緒っす。伝説の百獣の王と手を組んだハイエナだって自分たちの境遇をひっくり返すために百獣の王に従った。あー、まさにライオンキングだ。俺も同じことしてるだけっすよ。でもそのハイエナたち普通に負けたけどな。なら狩りは慎重にやれ、証拠を残せ。レオナ君もまたあの崖の上からあの火が燃え盛るところに落とされないように気をつけてな。もちろん獲物は一かけらだって残さず片付けるのがハイエナのポリシーっすから。ハイエナは何でも食う。ところでレオナさん、次の獲物っすけど、どの寮の誰にしましょうか。そうだな、人の話をこそこそ立ち聞きしている狼なんてのはどうだ。あ、いるんだろう一連坊。そんなにでけえ耳して立ち聞きとは趣味が悪いぜ。ジャックか。あ、ジャック君だ。似合ってんなみんな両服が。あら、ちょっとこれはあれですね、サバラクロー寮の中でも内紛が起きてしまいそうな一触即発。千差万別、神羅万象、チョコということですね。なるほど。2の15、衝突アウトサイダー、いきましょう。これはまずいですね。いやでも大丈夫かな、レオナ君とか怒ったら超怖そうだしな。ジャック君もだけど。こんな夜更けに何の用だ。ホームシックで子守歌でもねだりに来たのか。そうだったら歌ってくれんのかな。俺が歌ってやろうか。お願いしたら本当に歌ってくれるかな、膝枕で。理由が知りたい。あんたたちはなぜこんなことをする。なるほど、寝物語をご所望か。いいぜ、話してやるよ。俺たちは2年連続で
マレウス率いるディアソムニア領とトーナメント1回戦でぶつかった。結果初戦敗退、優勝常連、敵を力でねじ伏せてきたサバナクローディオがまるで目も開いてねえ子猫みたいなありさまだった。その無様な姿が全世界に放映されちまったわけだ。結果どうなったと思う？領長は無能の烙印を押され、サバナクロ寮生へのプロリーグや一流企業からのスカウトはゼロになった。見る目ないな、スカウトたち。それは自分たちの力が足りなかったせいで。お前の言う通りだ。去年までの俺たちは本当の意味で人事を尽くしていなかった。化け物相手に真っ向勝負を挑むなんざ考えなしのバカのやることだ。でもそれだったら学園長が言ってたやつを飲み込めばよかったじゃんね。飲めば負けると分かってるのに何の策も講じないなんて。百獣の王の不屈の精神に基づくサバナクロー寮が聞いて呆れるよな。だからってあんな闇討ちみてえな卑怯な真似をするのは間違ってる。間違ってる、ジャック。俺はな、お前たち寮生のことを一番に考えてやってるんだぜ。マレウスを打ち破り今までの雪辱を果たせば世間のサバナクロー寮への評価は回復するだろう。今年勝てなければマレウスは殿堂入り選手になることが決まってる。これが最後のチャンスなんだ。それをてめえは安い正義感で潰すって。そうか、ちゃんと力でねじ伏せることによって見せしめにしたいわけだ。お前は先輩たちの未来を台無しにしたいのか。それは頭を使って獲物を追い込むのは狩りの基本だ。卑怯でも何でもねえ。この学園は弱肉強食、いい子ちゃんなだけじゃ生き残れねえってことっすよ。寮長、あんたが本気を出せば十分ディアソムニア寮と戦えるはずだ。3年前のあんたのプレー今でも覚えてる。俺は新入りが知った口を聞くんじゃねえ。本気を出せ、バカバカしい。本気になったところで何も変わらねえよ。失せろ、明日の朝日が拝みたいな。なんとも言えない空気。危険っすね。俺やっちまいましょうか。まあ待て、どうせあいつがクローリーたちにチクったところで証拠は何もない。それにあいつの能力は潰すには惜しい。動向だけしっかり見張っておけ。エース、あの一年後兄貴みたいなこと言いやがって。お、兄貴いんの？やっぱり。あ、それそうだよね。だって第二王子だから第一王子がいるよね。どこまでもスカーと境遇が同じなんだ。あら、出た出たね、ブロッドだね。まずいね。あと持って1回2回な気がするんですけど、不穏な空気が漂ってるな。さあ、あでも夜のサバナクローリオかっこいいな、この点々と光ってる感じ。あ、変わって朝のオンボロリオ証券ポートレート行きましょう。2の16。さあ、いよいよだんだんとねラストスパートかかってきた気がします。出た。また物語の一辺に触れることができるんだね。どの辺だろう、最後の戦いかな。あ、ここか。動物たちの行進。天地がひっくり返り新しい時代が始まるんだ。新しい、あたいたちハイナは最後まで聞け。シンバを殺すんだ、フシもろとも。そして俺が王になる。懐かしい、この間見てばっかだけど。いいぞ王様万歳、王様万歳。牙と野心なら誰にも負けない、覚悟しておけ。かっこいいっすか、やっぱりかっこいいんだよな、やっぱ基本的に。まずみんなで話し合ってみればいいのに、なぜそんなに王になりたいんだろう。第二王子の苦痛っていうのがあるんだよね、苦悩っていうのが。
外側からは見えない。なんだかワイルドな夢だったような。また動物の夢？ワイルドだろ。あ、起きたか。もう朝食の時間が始まってるんだぞ。早く行こう。あ、行こう行こう行こう。お腹空いちゃった。ピスタチオのアイスとかないかな。そういやお前、昨日の夜どこか出かけてたのか。トイレに起きたらいなかったんだぞ。かわいい。そういえば昨日の夜、カクカクシカシカだったのよ。角田角尾くんに出会ったの。頭に角が生えた変なやつか。名前は？聞いてない。好きな名前で呼べって言われた。わからないからあだ名をつけたい。うん。じゃあ角太郎なんてどうだ。俺とセンスがちょうどぴったり同じなのやめろ。俺とのそのあだ名のセンスがちょうど横一直線なのやめてくれ。恥ずかしいわ。その角太郎でもいいよ。いいね。さすがに怒るけど、いいね、いいね。角太郎も学園の生徒ならそのうちひょっこり会うかもな。そしたら俺様にも紹介してくれや。この声で角太郎って言われると可愛いな。角が生えた人間なんて見たことねえんだぞ。いるキャラだろもうこれ。おはおは、監督生ちゃん。あ、リトル君久しぶり。君、少し体が曲がっているよ。あら、ルールの乱れは衣服の乱れからだ。監督生がそれでは寮生に示しがつかない。と言っても君の寮の寮生は一匹だけだけどね。いや、ていうかその近いです。照れます。顔をついこう右上とかに上げちゃうわ。笑顔が素敵。エースとデュースは一緒じゃねえのか。彼らはハートの女王の法律第249条にのっとってピンクの服でフラミンゴの餌やり当番中だ。そこは緩和されてないんだ。ところで昨晩また一人怪我人が出たらしい。あ、言ってたね、仕事してきたって。本当か。目撃していた肖像画くんの情報によると、怪我をしたのはスカラビア寮の2年生、ジャミル・バイパーくん。お、調理室で事故に遭ったらしい。ジャミルくん、やられた。肖像画が監視カメラ役を、塩ビわかんないです、と黄色の腕章の量だね。今なら朝食の時間だし、大食堂にいるかもしれない。行ってみよう。あら、ジャミル君と話せんの。行こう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 。あ、行きましょう行きましょう行きましょう。あら、ちょっとジャミル君とお話ししたいよ俺。さあ、ストーリークリア。いやー、これはまずいですね。彼もかなり有力選手のはず。だって寮長の側近ですからね。さあ、名殺クリミナル。お、じゃあちょっと今回の最後、じゃあ2の17いきましょうか。名殺クリミナルってことは思いつくんじゃないか、名案を、名推理を。大食堂、綺麗だな。ジャミル君は色黒で長い黒髪をした。お、いたいた。あ、いた、かっこいい。2人ともかっこいい。そのセーター超かわいい。カーディガンか。よう、お前昨日調理室で怪我したやつだろ。ちょっと話聞かせてくれや。はあ、急に何なんだあんたら。すいません。ああ、このタヌキ、入学式で俺の尻燃やしたやつ。あ、そういえばそうだったな。グリム、君は少し口の聞き方に気をつけた方がいい。そうだね、もうこういう時には喋らないでくれ。最初はすまないね、朝食中に。ハーツラビル寮の寮長と入学式で暴れたタヌキ。なんか面白い取り合わせだな。うん、旗から見たらだいぶ面白いと思うわ。俺様はタヌキじゃねえ、グリム様だ。ほんでこいつは子分なんだぞ。おわ、俺のこと子分みたいな感じで扱ってんだやっぱり。へえ、そうか。俺はスカラビア寮寮長のカリム、こっちは副寮長のジャミルだ。よろしくな。よろしく。おう、なんか調子狂うやつなんだぞ。もう太陽みたいな人だな。で、なぜ俺が怪我した話を聞きに。調理室の安全調査、ちょ学園長に頼まれて、正直に言ってみる。学園長が、まあいいだろう。淡々とした感じが好き。昨日の夜、俺はカリムに頼まれて調理室で夜食の羊肉の揚げまんじゅうを作ってた。
聞いたことない料理名だな。ちょっと、羊肉の揚げまんじゅう。羊肉の唐揚げとかならまだギリわかんないけど、揚げまんじゅうって何？ジャミルの作る揚げまんじゅう、本当にうまいんだ。今度お前らも食いに来いよ。え、行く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 。え、何、揚げまんじゅうって何？これもカフェで出ます？タリム、話の腰を折るな。すいません。ああ、悪い悪い。具材を細かく刻んでいた時に、なぜか手元が狂って手を傷つけてしまった。あら、ジャミルの包丁さばきはうちのコック長も舌を巻くレベルなんだぜ。マジフトの練習で疲れてたのか？いや、俺はその程度で手元を狂わせたりはしない。やっぱりそうだよな。だけど調理中に一瞬意識が遠くなったような感覚があった。めまい？急な眠気？ほとんどの奴らはそう思うだろうが、俺にはあの感覚に少し覚えがある。あ、おそらくユニーク魔法の一種だ。来てる。そっか、ジャミルのユニーク魔法は。なんだ、気になるのは人のユニーク魔法を一回使えるコピー的なやつか。なんで口塞ぐんだよ。今は俺の話はいいから。え、ちょっと待って、ジャミル君急に声が。え、何今の。今の俺の話はいいからって、その声が急に、何その、え、幼馴染みモード今の。とにかく好き。犯人が使ったのは相手の行動を制御できるような魔法だと思う。はい、なるほどね。だから目撃者的には本人の不注意にしか見えなかったってことか。どうだ、思い出せてるから。グリムとか、もしそれが一瞬のことなら、被害者自身も自分の不注意か操られたのか判別がつかないかもしれない。僕も階段から落ちかけた時、無理やり操られたような感覚はなかった。てか、そんな魔法、犯人を探すの無理ゲーじゃん。どうする？人を操れる魔法？は、あ、グリム、まさか。俺様もそれを習得すれば、あ、そっちかい。毎日人を操って学食のパンを独り占めできるんだぞ。あ、ちょっと待って、今もう、それもうグリム。パンを独り占めって、もう少しまともな目標を持ったらどうだい。それやってたやついたじゃん。そしたらデラックスメンチカツサンドも食べ放題。あ、来た。デラックスメンチカツサンドといえば、そういえば学食で、こっちのミニアンパンとそっちのデラックスメンチカツサンドを交換してくんないっすか。は？絶対に嫌なんだぞ。まあまあ、そう言わずに。はい、どうぞ。なんだこれ、前足が勝手に。思い出したか。思い出したね。なんだ、急に大声出して。俺様知ってるんだぞ、そのユニーク魔法を使うやつ。なんだって。犯人はこの中にいる。デデデュー、犯人はラギーブッチだ。ラギーってサバナクローリオの。証明完了。捕まえて話を聞き出そう。ラギーブッチ君は2年 B 組だね。オッケー。2人ともご協力感謝する。ありがとう。なんかよくわかんねえけど、頑張れよ。頑張る。うわ、太陽みたいな笑顔だ。元気づけられる。頑張るね、俺カリム君。カリム君、俺頑張るね、頑張るね、俺カリム君。カリム君、俺頑張るね、頑張るね、俺カリム君。ありがとう。めちゃめちゃ仲良くなりたい、あの二人。ということで、さあ、尋問に行きましょう。ということで、今回はこの辺で、次回から、2-18、尋問サスペクト、リズミックですね、から始めていこうかなと思います。今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。面白かったらチャンネル登録、そしてベルボタンを押してね、通知をオンとか、コメント高評価、Twitter とかのフォローもお願いいたします。また次回以降もお会いしましょう。バイバイ。